も含めて最高っすね。素晴らしい。はい、じゃあこれから一発目湖水浴します。水温は7度です。うわ冷てえ最高。これはすごいな。どこ止めよう。すごい。すげえな。お、いや、よいしょ。はい、今ですね
午後の1時半で、あらかた焚き火車中泊の用意が整いました。これからねちょっといっぱいやって焚き火を燃やして、もうちょっと遅めなんですけどお昼ご飯作ろうと思います。はい、それじゃあね、お昼ご飯のもうなんだかわからないお肉と野菜のごっちゃにニンニクマシマシ、ネギマシマシをいただきたいと思います。もうね、ここの環境がね、もうほんと控えめにいって最高なんでね、食事もお酒もいつもの何倍も美味しく感じます。それじゃあね、ちょっと開けてみましょう。おー、うまそう、うまそう。いや、美味しそう。めっちゃうまそう。いいっすね。もうしっかり火が通ってる感じです。じゃあね、ちょっといただきましょう。いただきます。奥さん、いただきます。ニンニクが効いててめちゃくちゃうめえ。いや、ほんと最高ですね。控えめに言って最高です。ほんとめちゃくちゃうまいな。はい、本日3本目、焼酎ハイボールです。いやー、いい音。
いやほんと美味しいですね。大自然の中で食べる食事とお酒、あとねこれ私の大好きなチーズ入りのフランクフルトです。いただきます。うまっ、ほんと最高です。はい、去年ですね、誕生日プレゼントに弟と家族からプレゼントしてもらったダッチオーブンがあるんで、これで山形県の芋煮を作りたいと思います。